第38期法選 A1 リーグ実況の古橋貴史です。解説は現法医佐々木久人プロが務めます。久さん、よろしくお願いします。それでは対局の準備ができたようです。第38期法選 A1 リーグ第12節 B 卓3回戦投牌の開始です。立ち合いに山田博之の合図で3回戦が開始となります。3回戦はちいちゃに藤崎、なんちゃに瀬戸熊、しゃーちゃに近藤、ペイチャに今野の並びです。ドン一局ドラは数万。さあ久さん、あれ藤崎がとにかくいい二メンツ2回終わってプラス 64.8 ですか。 64.8、 いやだからそれこそ100ね、はい、見えてくるんですよね。見えますよ。もう勝俣まであと、もう一息で一番欲しい3万が。これはノリノリになってきたね。いいシャンテン。現状3位の前田さんが 130.9 ですね。はい。さすがにそこまではっていうところですけど、ペース的にはね。いや、そうですね。はい。今日は11節でしょ、はい、残り2節だから2節です。見えてきますよね。うん、藤崎の決定戦もあるのか。今野がいいですよ。これチーソー入って目いっぱい構える。スーピークとピンズが強いですね。さあ瀬戸熊はまだ1メンツ、近藤は2メンツで純ちゃんが見える。はい、藤崎タンヤオドライチのいいシャンテン。カンチマンか、あ、じゃあローマンでした。ローマンが縦に重なって4統一です。瀬戸熊、うん、パーソンも嬉しいところ。電牌外し、ノータイム外し。チーピン1枚切れたところですね。へー、久さんならノリノリでカンチーピンでね、リーチいきそうですよ、はい。さあこの藤崎の判断がどう出るか。アンダー3球オールだった。いや、これフリーチアンガー、これ本当にアンガーですね。でもフリテンリーチ来ました。小首かしげてたよ。はい、久さんちょっといいですか、はい、ウッパーピン 6山近藤さんも行くぞ。これ近藤も行く。ドラドラ、あーでもこれ小さく切ったら5万ポンできないですね。あー本当だ、そうか、そうですね、うん、3ピンまっすぐ行ってたら、うん、あ、パーピン当たり、はい、当たり、はいってか当たってもローンできないわ。馬馬になるかもしれないですね。うん、ここは馬になる。でもかなり受けてるんですね、これ。そうですね、エンタンピンペコドラドラとかもらって、はい、フリテンリーチ自体は現状は成功しているようなイメージがあるが、うん、どうだ、積もった藤崎、パーピンは捨てられている。すごい強すぎるこの男。久さん、はい、100点得しました。3球オールが4戦オールになりました。300点得した。あ、300点か、はい、300点得しています。いや、これは怖いな。はい、100いっちゃうよ。ペース的にはね、130とかそれぐらい勝つそうな、うん、ペースになってますよ藤崎。こういうのってもう流れが来ている以外の表現あるんですか。いや難しいですね、うん、たまたまこういうのが続いてるとは思いたくないですよね。たまたまってことはないですね、そういうふうに作り上げてるわけだからね。そうですね、うん、さあ藤崎止まらないぞ。今回はドラパーマン。瀬戸熊が今回は2メンツあります。マンズで2メンツ。今野は白が統一ですが、今野今度は厳しいですね。藤崎は1メンツ。本いつもあるといえばあるんですよね。見てますか。ある、はい、うん、ピンズグ系だし、うん、あの浮いてる地配が、はい、全部ファンパイだし、ファンパイですね、うん、切れてないし、うん、これは大きいですね。はい、重なったら大きいぞ。
チーソー切ったらチーソー。でもこんなのいらない。近藤もちょっと面白い手配ですね。発案。このイーソーイーマンが統一、パーソも統一。こんなペンチーマンを引き入れます。ドラ表示。はい。手先、ゴツゴツしてきました。リャンソーが2枚入れ。これでも、あ、2差しがあるか。一旦自敗になりますね。久さん今みたいなのどうします？ 2 差しあるから同じですか、さすがに。僕は本一寄りなんで、どっちかというと、はい、2差しは見えるけど、うん、だから、まあ、両面あたり切るかな。おお、なるほど、はい、3色は見切って、はい、両面になったらまあ採用しましょうみたいなイメージですね、はい、まあまあこれでピン付け、うん、単野親一通がつけばいいということですが、近藤はチートイツイーシャンテン、トイトイの方が高いですね。うん、仕掛けていきそうじゃないですか。さ、一応いいシャンテンです。カンちゃんカンちゃん。うん、これはテンパにならない。そうか、今カンしちゃうとちょっと警戒されちゃうから、はい、1個泣いてから。なるほど。そうだってね、上がりますからね。はい。1個泣いたらでも初切りたいのもありますね。二差しいいシャンテン、セトクマ。うん、ローソポン、これは E マンかな、どうじゃないの、あーごめんなさい、何があるのか、うん、そっかそっか、そうですね、何があるんですよね。で、自力であんこになったら初を安冠してなんていうのもね、そうね、はい、もしくは次に安全牌みたいなの持ってきて完成とか、勘もありますね、はい、ドラが瀬戸熊に来た、しなそうだな、これは切っていくパターンですか、はい、うん、まあ、初はもう本当に安全牌ですからね。国士無双以外にはローンされない。来たか、来た。来た。リーチあるか？リーチに行く。筋ですよね。ローソー切ってますから。はい。はい。あ、三数、嘘でした。初か。うん。初を一枚外す。さあ、換算数ですが、2枚あるぞ。2枚あればね、カンチャンで2枚は十分ですよね、この順で。あ、てか藤崎危ないかもしれない。危ない、これ危ない。え？っていうか今、あ、チーピンが通っちゃった。チーピン通らないともう3層しか、あー、追いついた。イーソーは？イーソー1枚切れですよね。パーソーないね。パーソーはない。1対2。1対2だけど、次藤崎、現物がない。まあ、8万あるか、8万ある、8万、そうか、8万、瀬戸熊が切ってますね。ちょっと粘るとこれ3層とか危ないですよ。ローソー現物、ローソーノーチャンスになって、近藤さんのパーソーどうなるかね。ほんとだ、あ、ここは丁寧にパーピンの方、あ、危ない危ない危ない、数ピン取ってるか、近藤さんもかなり押してるな。はい。これは2人見なくちゃいけないんで。うーん、パーピンは大丈夫です。これは瀬戸熊積もったら。なんだ。3だ。ああ、そう、これは打つか。これは打つでしょう。止まってるのがすごいな。なんで止まるんだ。言いそうだって無筋だぞ。3層、怖そうに切っていく。なんだ、近藤。何が見えているんですか。やりましたね、これは。はい。8000ですよ、瀬戸熊。リーチ3色ドラ1。8000は8300の上がり。してやったじゃないですか。はい。僕は本一言ってました。確かに。全然違う手配になってますね。ひどい姿勢になってそう。ピンズの2差しが並んで。さあ、瀬戸熊上がって親番。瀬戸熊今日上がって親番っていうのが多いな。よく考えたら。なんちゃは瀬戸熊上がりが多いぞ。あ、トン2曲です。ドラはウーマン、初が統一、ソーズ一面ツー、きっかけにしたいですね、うん、そうですね、お、ドラが1枚、うん、あるけどソーズが多めですよ。藤崎は一面ツー、ドラはありません。うん、仕掛けていくのか瀬戸熊、
これ1枚目から泣きます？初出ますよ。次の順位ね、ダメじゃないですか。泣きますかね。ケースもあるからな。あんま1枚目から仕掛けないか。どっちなんでしょうね。仕掛ける人の方が多そうですけど、親番でこの手配だと瀬戸熊がどうかっていうところ。あんまり1枚目から泣いてるイメージはありませんね。泣かない選手ではあります。はい、ここはシンプルにチーマギリ。さあ今度から初はまだ出ない。リャンスを引いて、ピンをピン、本一はちょっともう一枚何かね引いて重ねてっていう、自敗持ってきて、ピン切ってそれを重なってみたいな、ね、そうですね、ようやく、ね、はい、これはもう、あでも単品もあるのか、2もある、ちょっと難しいか。近藤さんドラをスッと切りましたよ。本当ですね、ノータイムでつもぎってきましたね。へえ、何でもない手のいいシャンテンですけどね、はい、これは一つ近藤も自分の不調を感じて、あれ重ねたんですけど、いやー、うわー、接触いいシャンテンか。さあ、ウッパーソー、瀬戸熊さんもチャンス。これで両面両面だぞ。パーソー、あ、うわー、なんだこれ、リーチ。いやー、これは常人にはちょっと転敗できないリーチですよ。今度イースマ待ち。あー、タンピさん、うわ、ほら、富士山今日初めてのリーチか。ウッパーソー待ち。あれ、近藤さんがリーチじゃなかったら多分黙ってやる、ね、はい、なったかもしれない、うん、イースマン対ウッパーソー、すごい。どうなんですか、枚数は。いやー、ちょっと見た目イースマンの方が良さそうだけどな。うん、でもパーソー2枚ある、ウーソーも2枚じゃないですか、4枚。イースマンは今今野が1枚吸収して、イースマンいいな、ない。イースマン6山6山、今の E1 がなくて7枚、はい、7枚あったってことだ。そうです、はい、あ、でもパーソーやっぱりこれはもうな、6対4。これがやっぱり麻雀の本来の、ね、枚数じゃないというところが。8000点ですか、キャンピン3色。近藤2局連続の8000、うまく打ってしまったばかりに、うわー、戦近藤ね、なんかそんなに悪くなかったんですけどね。チートリスが引いたね、ドラドラ、ね、そうですよね、パーピン短期、ドラドラチートリス。というかもう藤崎の出来が良すぎる。95円経典超えみたいな、なんか95円は勝間さん超えてますよ、超えてます、はい、同じぐらいか、でも、並びぐらいか、はい、ちょっともう本当に勢いが止まらない藤崎のドラはなんです、トン3曲。白大山の近藤悪くはないです。この白が統一、さあ初から仕掛けていく。今日電車のホームで会ったんですよね、ばったり。おっさん、おっさんじゃない、おっさん、藤崎さん、はい、2節で100ぐらい買ったら全然上見えますねっつったら、100じゃ足んないでしょとか150でしょとか言ってて、あ1節で勝つかもしれないですね、150。さあ瀬戸熊しごろの3色見えてきましたが、ドラが浮いている。あ、ここはチーマン切りです。今度はこれでくっつきのいいシャンテン、
先ほどもね、すぐウッパーソが出ちゃえば1000点なのが、そう、ね、あっさり単品3色に変化して、はい、で高めが出ると。展開もいいぞ。いやー痛い。近藤さんきついですね。8700しかないですね。そうですよ、4000オール積もられて8000宝珠、8000宝珠、3局で2万点近くの出費となっていますが、ここは親番でテンパイを入れたレアウンスを待ちです。もう今度はもう1、瀬戸駒は受けていきますね。ドラはまだ見えないですね。そうですね、リアンソーだ。ここは近藤の上がりとなります。初1500、まあ、イースオチーでちょっと感想は、うんうん、だったかもしれない、うん、ちょっとあっさり打ちましたね。そうですね。さあ近藤連チャンです。どの3局本場、ドラは消えそう。ですよ。ドラ、ね、ドラ1か、ドラ1。近藤さんだって上を見たかったんですけどね。そうなんですよ。これだともうマイナス1にトータルいってますから、ね、まあ、まだまだ下はね見る必要はないと思いますが、はい、100超えが4人いますからね。はい、柴田も100を超えている。今日はね、13人なので、まあボーダーも若干上がるんじゃないかなという予想はされていましたが、100ちょっとがボーダーに現状なりそうですかね、おそらく。そうですね。ちなみにその昨年度はですね、はい、久さんは2位で決定戦いってるんですけど、久さんのスコアが 146.5、はい、で、勝俣がボーダーで 75.6 と、はい、いう決定戦のボーダーとなっていますから、まあ、例年これぐらいは普通なんですよね、はいはい、3位の人は100届かないぐらいで決定戦っていうぐらいなんですけど、今季は高いですね。高い。さあ今後の手配は、ここは2枚切れの箔を打っていく。そして藤崎ですね。虎の急走がメンツで組み込まれています。さあ瀬戸熊2メンツ完成。今度はまだ1メンツか。さあ3品あんこにした。で2面つ完成。藤崎も一対シャンテンですよ。数層切りですか。すね、あでも3品となりました。イーペイ効果一通か、はい、打点を見た一打です。藤崎それぐらいの余裕はあると思ったんじゃないですか。はい、まあまあこんなテンパイはいらないとね、はいはい。瀬戸熊はドラをなんとか重ねていきたい。ここはローピンを打つということはドラは切らないつもりなんでしょうね、おそらく。チート打つもあるんですか。ああ、そっかそっか、なるほど。さあ今の2面、3面爪が完成。かなり安心あった。トン切って目いっぱい。痛い。まあ痛くないんでしょうね。うん、もっと高くなってる。そうですね。1500戦ですよ。はい、今度は小さおびきが嬉しいと、ドラもね、役できるからダマテンの方に持っていきたいですね。そういうことです ね。3層が場に2枚打たれてしまった。小さおとか持ってくるんじゃないのか藤崎。
ス1枚しかないな。さすがに持ってこなそうだ。本野さんもすぐ添いたい。なんでここはパーソー切り、シーソーが直前に1枚切れましたね。あ、そうですね。これでようやくはい、イーシャンテンですね。さあ、今野もイーシャンテンです。イーシャンテンが手広くなりました。瀬戸熊、ドラ回りが全く引けない。天敗か、天敗、リーチに行く。藤崎は直前に処理しているぞ。1枚あるかな、1枚ある。さあ、今野もドラなし、役なしでは。イーソーがションパイ、スーソー現物ですけど、チーマンですか。うん、よりゆけ気味に、はい、天敗リャンマンですね。イーソーは筋か、これぐらいは行く男ですよ、藤崎。行かない、失礼しました。今度は変速点も多いんでちょっと警戒してますか。リャンマンがね、2枚飛んでるのも大きいですよね。ペングーマン、で一通ならばっていうことですね。リャンマンも打てるから、ローソーか、ローソーは無筋です。さあ、これは今度連チャンはできそうか。佐々木さんの4万がまあ強く見えるかなってとこですかね。ノーチャンスでね打っているんですけど、他の選手から見ると強い牌には見えます。トーンは2枚切れば、打っていく。クマから見てまだノーチャンスではないか、リャンソーは。チートイズのイーシャンテン、はい、ここは三層テンパイ、決してテンパイは取らず、とチーソー引くんかい。チーソー打った、テンパイ入ったから、ね、はい、振り点ですがテンパイです。二人転敗で流局となります。近藤藤崎の二人転敗。加点してきますね。はい、着実に転敗量でも稼いでいく。さあ、今度連チャンです。トン3曲、日本馬京卓が1本、ドラはチュン。ピンズで1メンツ。はい、そこから。今度は初が統一で、ドラが1枚、チャン対本一が見えるか。この人の試合が初ですから、はい、もう仕掛けるかどうかね。もう決めとかないと。はい、もういいペコできましたよ。あら、これはいいですね、今度仕掛けそうですかね。そうですね、はい、あらららら、出来がいい。これはまあ本一もあるね、満足の本一、はい、チューを2枚生かすんだったら、まあ面前よりもね動いた方が、はい、イーマンポンとかチーマンチーとかもね対応できますよ。さあ、瀬戸熊、イーシャンテン、ペンチピン払っていきたいですね。そうですね、単品に向かっていきたい。ターツができます。カンちゃん3つのリアンシャンテンです。藤崎、いいぞいいぞ、はい、今度は順調。今度も7、8、ああ、そう、9枚切ってるな。アンズのカンちゃんを払っていく。チートイツも出てきました。藤崎、今1個切れたとこだ。まあ、次の今仕掛けありますね、藤崎さんはね。今ポンして、はい、マンズが1個引けた、はい。さあ、こんな急走アンコ
数層重なってチート率のいいシャンテンだとどうですか、ちょっと動きづらいですか。はい、うん、はいと動きづらいですよね。ただ上茶の G1 とかはね、泣いて、うん、ありますね、泣いていく手は十分。でも余らなそうだな、うん、G1 はな。余るか、近藤さんか。あ、そうですね、上茶近藤なの。お、ドラの中打ちましたよ。これは喜んでポン。何切ります？同時ね、4万か。4万。上茶のローワンパーアンバーライみたいな。G1 は使えないだろうと。3万入って、取らずかな。両ピン切ると、久しか。あ、まあ。藤崎さんの現物ですからね、両ピンは。はい。さあ、今度もここは腹をくくって、天敗だ。パスをスッと打って。初なら出上がりもできるぞ。リーチ打つほどの手じゃないんですね。ですね。いやー怖いところですが、押していきます。ここは一枚切れ。数万きた。行きたいね。さすがに3層か。違う違う、パーマン3色も見つつ、うわー、これでちょっと瀬さん瀬さん G1 浮いてるんですよ。そかそかそか、近藤さん、これは止まらないぞ。重ねるしかない。7のを持ちやすかったね。あ、ダメだ、これはダメだ、これはダメです。でも3ピン振り点ですね。そうか、じゃあ一旦6ピンか3ピン打てる。うわー、自慢になっちゃった。このハンチャン3回目のマンガンクラス、マンガンクラスというかこれはマンガンです。チュンドラさん8000は8600、数上げが効きましたね。いやー本当ですね、ちょっと難しいなって言ってたね、何切でしたけれども、はい、しっかりと正解を導き出してくる藤崎。2回目の漫画ですよ、藤崎さん。4000折る、8000、8000。はい、8000。今の上がりで、はい、今日100ですって、現状、トータル。うわ、3回目だからね。3回100ですよ。そうな。やばいな。あ、ソーズが。今度は、ソーズの方いつか。4曲でドラはチューン、親番はコンノ。32は40、そう、100超えてんだね。はい、104.9 はどこまでいくんでしょうか。74.9 は勝間さんの上、はい、柴田さんまでもうあと20数ポイントですね。20数ポイントか、すごいな。藤崎8位スタートでもう4位まで見えてきているという、今日絶好調です。近藤さんが逆にきつくなりましたか。本当ですね、これこのまま回ると35だから60ぐらいのマイナスです、今日。そうすると沢崎さんの上ですよね、8位までいくと。うん、そうですね、まあいや、まだまだ分かんないね、これ。うん、本当ですよ。さあ、近藤も踏ん張りどころですよ。今回は瀬戸熊がドラを重ね、まあ、ドラ短期でも行くんでしょうね、これは。はい。ドラは藤崎と瀬戸熊に1枚ずつですから、山に2枚残っています。近藤さんもいい形になりそうですね。はい。このですね、こちらは近藤国士、国士かもしれない。まだ時間はかかります。さあ、イーソー引いて、おお、これはチャンタの方か、チートいつもあるか。どっちかというと受け気配です ですかね。あ、3層引いた、
ぞが集まってきたぞ。このままチートイツイシャンテン。どうするか。チーピンツもいるかな。4トイツなんですよね。おお、チーソーパーソーか。チートイツも見ました。ドラがどこに行くか。瀬戸熊か、藤崎か。ランピンポンで、タンヤオトイトイ。馬を先に打っていく。急走。やめたってことですね。うん。リャンソーか。さあ、今度はいいシャンテン。瀬戸熊天杯は入らない。ローピンポンできた。今度が天杯はローマンパーマンのタンヤオトイトイ。どうだ。ローマンパーマンバゼロで近藤が1枚持ってる。1枚だけ。ああ、瀬戸熊も1枚だ。パーマンなし。ローマンが2枚。ここに1枚来た。あと1枚。問題はドラの行方。なんか藤崎がドラ短期でテンパるんじゃないか。来てるね。あ、いやー、打てない、打てないでしょう。6球は打てないですよね。ドラはちょっと打てない、うん、トンは今度は泣いていった。イーシャンテンですね、はい、はい。さあ、この泣きで藤崎に天杯が入りません。数走3層ゲームですか。そう、はい。ローピンがポンされている。ローピンですか、はい。旬ですよね。旬なんです。問題はウーマン引いて天杯。チーマンはなんかいい街に見えますね。またこれは近藤。あ、違うわ、近藤が掴んだんだ、はい、近藤が上がりです。そうです、3900です、はい。トン本一3900の上がり。いや、近藤ちょっとね、あの手配かなり苦しかったところからよく分かりますね。追いついて3900の上がりとなりました。藤崎さんは受けつつで、はい、一曲消化できた。無傷です。これはいいですね。うん、非常にこう感じがいい、はい。そして南乳藤崎のエヴァンドラはいいピン。いいピン1枚。瀬戸熊がチュンとシャアが統一ですし、チーソーキューソーも統一。これは本一かね。本一チートイとか。そうですね。見ていきたい手配です。シャアは当然スルーしていく。仕掛けていく手もありますか、これ。シャア2枚目。泣いた。ソーズ行くんだ。そうですね。ソーズの本質一直線。今のところまだ色は分かりませんね。どっちか。マンズなのかソーズなのかと、はい。しかし3枚余ってますからもうすぐ分かってしまいます。はい、本当ですね。隠すことはできません。おそらく。序盤のこの工夫がね。うん、お、はい、ね、お、形できましたよ。はい、チーソー、キューソー、チュン。ポンポン、ロンと。そんな簡単に簡単にはいかないです。藤崎、ションパイの博物つけていく。なあ、これはいらない。今野さんも形が違う。はい、予想頑固です。球層が藤崎に流れてくる。イーシャンテンですね。藤崎イーシャンテンで近藤がドラ統一。どう決まるか。順ちゃんが少しあるっちゃあるけどな。うん、どういう変化。まあ想像の両層三層持ってきた時に、はい、スーピンから打って、ね、うん、チーピン引いて。
ゴニャゴニャして、チュンも泣けましたよ。ドラドラの近藤から打ち出されたチュン。チュン打ってくるっていうことはそれなりの理由がありますね。はい、そうですね。スーピンになるかな。ドラはちょっとね、本一っぽいけど。セントクバーさんには大丈夫じゃないですか。はい、なるほど、うん。他の選手に対してっていうことですね。はいはい、シャア2枚目だしね。はい。ピンズリアンメンターツ払ってるし。マンズもすごい切ってるしね。ですね。さあ、このイーシャンテン。リャンピンは、おめずチューしてパーピンか。確かに打点も見えますし、はいはい、これ一番いいんじゃないですか。はい、さあ瀬戸熊のスッチー送球数は全部1枚ずつあります。チーか、おー、さあリャンマッチして順ちゃんだ、イーマン短期だ、すごい。これはちょっと盲点に見えるかもしれない。まあ、リャンソン酸素持ってくると瀬戸熊さんに対しての受けもあるから、そうか、おそらくそっちに受けそうですね、はい、打点も上がりますし、はい、いやこれ打っちゃうんじゃないの、なんか止まってるんですけど、まあ一応あるか、シャンポン系もあるか、イーマンだと、よく止まったな、でも、うん、あ、今こんのが掴んでしまった、これはすごいよな、泣いてよし、闇天でよし、リーチもよし、三拍子揃った忍者藤崎、これは5800、はい、はい、積もればテンパでした、ね、純ちゃんドラ1の上がりです。どこまで加点するんだ、持ち点67900点、きれいですね、冴えてますね、はい、手作りでね、リャンピンチーなんかもね、ちょっと難しいところでしたけど、今回チュンナン統一、ドラ1、ドラウソ、マンズの本一がありますね、ウソ浮いてるから、そういう軸に一目作って、ヤクヤクドラ1とか、はい、お、ん？なんだこれは。ダブリーチャンス。すごいな、自敗がなんかかなり皆さんに持たれています。今度はドラ使いたいですか。そうですね、ドラを使って、はい。今度はチートイツのみだとあまり面白くない手牌ですよね。まあ、今その面白みを言ってる曲ではないんですよ。そうか、ね、もう怖い親ですからね。うん、ということはチートイツのみでも天敗なら十分と、はい、地崎の南中は全部山ですね。多分泣いてくるんじゃないかな。泣いてきますか。ドラにもくっつきましたしね、はい、あ、琥珀切っていく、瀬戸駒動きません。あ、差し子もあるか、2差しはね、ドラウソですから。あ、そうか、リャンソーとかあるのかな。三層サブロソ痛いな、サブロソ痛い、ちょっと難しいな、琥珀か、大きくいきましたね、一番3000、6000狙いだ。白がいい気がしてきました、うんうん、例えばドラ引いてもターン山にこうできたりとかとかね、はい、久保さん何切ります。僕はどうだろうな、白仕掛ける選択も、仕掛ける選択残すとマンズ触るか、ね、いい層とかマンズなりそうだな、うん、マンズですか、うん、3万か数万1万外すわけですね、この状況だからですね。失敗しない。そうしてる間に藤崎が来てしまうぞ。全然手が進んでないですね。うん。南中が深いんですよね。
さあローマンも重なってコアトン、この3も全然だ。はい、これレッドイって進んだ。6ブロックの構えです。チュン、ポンでしょう。失礼しました。仕掛けない、重たい。僕も仕掛けると思ってたんですよ、藤崎さん、はい、仕掛けないですね。ここで関連も払っていく。さあシャーガンコになった今の残ってるのか、ウッパーマント発本一が見えてきてる。 あ、そっか、本一もありますね。ウーマンポンじゃないですか。ウーマンポンしてパーピン、パーピン、パーピンですね。はい、本一のイーシャンテン、スーピン入る。ウーマンから押そうか。ここはイーマンから。瀬戸川さん5万ポンされたらめちゃめちゃ痛いですね。本当ですね、5万ポンされたらもう上がる気が上がれる気がしない。見た目5万なし。お、ローソン、これはいい。ローマンパーマンが手広いんですが、まあ、ローピンですかね。はい、マンズの仕掛けがいるということでローピン。さあやばい、ナンチュン三山、ナンチュン三山、ナンチュン三山です。サブローピンは結構薄いから、なるほど、そこからも仕掛け入りそうですね。C、ローピンが3枚切れ、このヤンマンも泣けない。泣けないですよね。初は1枚切れだ、親の現物、うん、これは打たれないと今野が苦しい。ヤンマンも勝負にならないですからね。そうですよね、うん、お、テンパイ、カンチーマン、あー、ドラの嘘を持ってきてしまった今野。うわ、ローピンか。 C1 は1枚切れ、1枚切れということは2枚山なんじゃないか。2枚山ですよ、積もれば2003球。今度は一旦止まりそう。先数なっていく。先さんもチーマン止まんないんじゃない。チーマン止まらないですよね、これ、うん、なんだ、チーマンか、違うか。6万リャンピンパーマンにするか。リャンピンパーマンはあります。リャン、あ、そうか、9万切ってますもんね。はい、待ち変えていく。リャンピンパーマン、チュン、打たれるか。1枚切れ、打っていく。藤崎ポンテン、どっち。シャンポンありますね。ある、シャンポンだ。何が2枚、何が2枚ある、何が2枚、何が2枚、2、6オールが2枚。いけるか、リアンソー。いや、結構切りづらい。切っていく、テンパイ、ドラ勝負、ドラ勝負。ハツがない、パーマンもない。今野順から、今野順からピンチ、何が流れてくる。これは止まるね。これはションパイですから打ちません。うわー、来る順番が悪い。サブローピンだったら、サブローピンだったら出てるし、積もってるし。瀬戸君は一人の点。うわ、相手にもなん。瀬戸熊の一人の点、今度も痛い。なんであそこでローマンが来ちゃうんだと。そうです ね、 ねえ、いや、7万はだって近藤さんに会ったっておかしくない、ね、そうなんですよ。5万ポンだから、はい、やっぱりそれをね、マンチの方と分断させるような、やっぱね、上でメンツできてたっておかしくないです ね、 そうですね。いやー、ただ藤崎連チャンです。日本馬ドラは何、なんかいいんじゃないですか。二メンツあるぞ。あ、ダブルドラ、ドラじゃないですか。ドラドイツ、てかダブル1位といドラドラのいいシャンテンだったんだ。うん、白暗光、近藤の方がいいかもしれない。いいシャンテンですね。いやー、近藤はシャーシャーペーペー、シャーシャーペーペー、
あ、もちもちか。あ、本当だ。徳間さんの手は何しか仕掛けらんねえですかね。そうでしょうね。本質があるわけでもないし、ちょいといに行けなくもないけどね。行けなくもないけど、まあちょいといつですかね。本戦はスッと転敗してくれるといいんですけどね。こう9ピン狙いたい。ローピン切りになった。今度はくっつきのいいシャンテンです。うん、満足くっつき、満足くっつきのいいシャンテンに構える。初が重なるイシャンテン取らず、三ピン。この三統一です。再度イシャンテン復活。藤崎パンは残すか。ここはチーピン切り、チーマン来て、これはいいペイコーがいいですね。打点を狙う近藤らしい好みのチーマン。つも天敗はウッパーマン待ちのリーチ高め。いいペイコー、見た目良さそうだな。7番山が山にあるんじゃないですか。これ高めの馬3枚、パーマンも3枚じゃないですか。あら6山、あ、天敗完了層だ。あれ完了層で行ったよ。かける富士、こんな藤崎見たことない。完了層でいった。2対6です。うわうわ、2対6がなんで勝つんだ、強っ。藤崎ですよね、座ってるの。これリーチ行ったらびっくりしましたね。前原さんじゃないですよね。2対6ですよ、すごい。絶対裏ドラ乗ってる。リーチ初3900は4500。どうぞ。はい、これはもう自分の好調をかなり意識してないと。してるしてる、リーチいけないですよね。藤崎の手は掛けリーチですから。先生ならね、まだ積もって2600オール、ね、分かりますけど。近藤さん、いいんですよ、手はいいんですよ。1500点しかなくなっちゃった。あれ見せつけられると嫌ですね。怖すぎますよ。もうおいそれとリーチいけないですよ、この親番。ダマ点も怖いし、はい、本当ですね。すぎる。お、ドラ引いた。ああ、大チャンスなんですよ近藤。この辺りでね、8000点ぐらいは取り返していきたい、はい、うん、いいじゃないですか。引き戻したね、うん、あ、そうか、数ピン切ってるのか。単品3色が見えてきたね。はい、いいですね。サプロピンになれば両方3000、6000みたいな、うん、はい、かなりまあ変則的な捨て合いですけどね。うん、ローワン引きたいな。ローワン引いてリーチで、はい、ローピンはね、ちょっとね、出ちゃう、出上がりも期待できますよね。そうですね、はい、チートイかもしれないしね。チートイっぽいですよね、うん、近藤のジャンプ。このセトクマドラッツ3ピンつもり。点数だったらチーしたいぐらいだろ。3ピン点数あったらチーしたいですねもしくは高めで77だったら、はい、そういうわけにはいかない。今度今打点が欲しい。だもう一回切られたらもうさすがにそれは、はい、うん、3枚目ですかね。初瀬戸も泣くか。泣かない。面前できるだけ面ってか、チューンも2枚切れてる、うん、ということは何だ。チューン2枚切れてる。チューン2枚切れてますよ、仕掛けなかったんですね。ということは、まあそうか、チュンチュン落としていけば、想図でもう一面ず作れば OK っていうことですね。藤崎も日頃の3色見えてきましたよ。急走面本チートもある。あ、ここは3万2万だ。
引けない。両面が引けない。今度はいいシャンテン。ペーチャ。ポンテンですね、これは。ポンテンですね。はい。リーチ打つよりもペーポンしないんじゃないですか。確かに。ドラもないし。と、差し越し頃の両天秤だ。捨て牌が変則すぎる。いいピン親の現物持ちたいんですね、これ。あ、でも。9ピンもノーチャンスか。チーピンが4枚見えてる。ということは違う理由がありそうだぞ。近藤の国士か。近藤の国士を警戒。さあ、藤崎いいシャンテン。嘘じゃないんだけど。これで役が1個なければ。そうか、両面ですもんね、はい、そうすれば。来た。リーチあるぞ。リーチだ、近藤。こりゃいい街ですよ。6球ピンノーチャンスですもんね、今度から見ると。あ、もう完全にやめた。変則でムンムン、両面なんですよ。この捨て牌で単品3色なんですよ。瀬戸熊危ない。もう掴んだ。打たないか。一応打たないか。通りそうには見えるけど、ハツが泣けると一旦急走か、それともローピン打っちゃうかもしれない。これハツ入ったり、イースチーソー入ると危ないですね。瀬戸熊さんからの目からは国士は否定されてるわけだね。そうですね、チューンが4枚見えてます。あ、やめましたね、しかし簡単に掴むもんだな。これ高めのローピンが手配3枚、山1ですね。ドラは2枚ある。現物なくなっちゃったかな。今度は国士も警戒してるんで、ちょっとね、はい、切る牌が厳しいですか。まあ、最後3層ですからね、言ってもね。そうですね、3層規定したから国士ってことはないんじゃないのって思いそうですね。そして藤崎が簡単に無筋をしてきてるんですよ。だって今3万切りませんでした。3万って入り目ですもんね。はい、怖すぎる。追いつくんじゃないか。追いついちゃったよ。これはやめてんでしょう。切るかな。現物パーソーですけどね。リーチなんですか。藤崎さん、一発裏ドラないですよ。すごい、現物でも行くんだ。ドラの振り返りあるし。完全に上見てるね、これ。これ本当ですね。6球層は多分順からじゃないか、さすがに。急走なしで、ローソー1もあるかな。ローソー倍1ですよね、順からだ、藤崎順から。じゃあ流局祈るしかないな。で、サブローピンが2枚積もった。どっちでも3000、6000。え、その捨て牌で単品3色なの。恐ろしいぞ、今度。そういう時もありますけどね。まあそうですね、はい、藤崎に一矢報いた3000、6000。面単品積も3色ドラ1、3300、6300。こんな藤崎さんなかなか見ないね。見たことない。現物で追っかけた。本当ですよ、役割で、もう来てるわけですね、今日。すごい。久さんでも追っかけないですよね、これ公式ルールだったら。僕の場合は可能性ありますよね。可能性ありますか。はい、藤崎さんはもうかなりこういうのはないから、ね、そうですね、はい、さあ瀬戸熊の絵番です。何2曲、ドラは9層。藤崎お楽しみの親番もついに終わりを迎えてしまいました。しかも最後ね、ハネマンの親かぶりで親落ちはちょっと、それでも6万7000点持ってます。瀬戸熊さんにしたってその3000点は痛いよな。はい、なんかちょっとまたハイパイが怖いんですけど、あんこ2つある。そうですね、瀬戸熊も一人脳天で減点割りして、さらに、ま、あのハネマン積もられて減点が遠くなってしまいました。
さあ、初あんこは嬉しいですよ。親番瀬戸熊。断面になる。ドラをね、なんとか使えるような形にしたいのは瀬戸熊です。この子さんがだいぶ形がいいですね。おじさきドラ引き。さあ、いいシャンテン。シャンテン。チーソーちょっと切りたくないけど。おい、リャンシャンテン戻しだ。ドラは急走か。チーマン山に1枚しかなかったんで、これはいい判断になったかもしれない。さあ、来ましたよ。サイドイシャンテン。くっつき。リーチいけそう。いけそうですね。近藤さんはチートイツのイシャンテンですが、ピンフもあります。はい、ピンフもあります。さあ、藤崎はドラが浮いている。来たか。テンパイリアウッパーピン。文句なし。さあ、瀬戸熊先生リーチ。しかも山には結構あるぞ。あ、近藤さんテンパイツの、これは、リャンピン打っちゃうかも。リャンピン打っちゃうかも。失礼。ペー、打って、回っていく。近藤さんも、いいシャンテン。藤崎はいいシャンテン取らず。さあ、リャンウッパーピンは、リャンピンが2枚。あ、今度がポンテンだ。サブロマン。リャンピン2枚、ウーピン1枚、パーピンは全部ある。ペンチは一発もあって。あれ？どうかんだ。あ、これは嬉しいぞ。ちょっと行きづらくなるな。どうだ？いない。そうか、ペンチーマンで手なりで行ってたら、一発も2、6オール？はい、あ、もう一回復活するとね、初暗換されたとかよりいかないか。瀬戸熊の町は7枚、今野の町は、こう今ローマン、ローマンが暗号になった。苦しくなってきた。あるな、今度の町あるな、うん、サブロ3万もいっぱいある。3万3枚、ローマ1枚。4対6。4対6か、10枚あるわけだ。決着は必死ですよ。このブリント、ブリント押していく。ちょうどごと見たわ。いない、ひねってるぞ瀬戸熊。これは必殺トルネード相撲か。パーピンが流れた。近藤だ、近藤さんにしたって、例えばここ自分が降りちゃって、はい、上がられるようなことがあっても嫌だってことですね。そうですね、引けない。近藤も引けない、今勝負しようと。はい、うまかセーフ、うまセーフ。いや、すごいね、簡単に危ないもんね、近藤さん、ね、本当ですね。積もった、今野これはすごいわ。ナイス三層切り。今野もたまに荒ぶる時があるんですよね、はいはい、ここ勝負どころだと踏んで ね、怖いところでしたけど、怖いおやり、一発難関も入っていましたが、未然に防ごうと。瀬戸熊さん、もし、ね、ここきっかけになるかもしれない、はい、見ながられると打点も高いの見えますから。積もられればね、最低3000キロ。そうですよね、はい。いやー、今のいやー、すごいね。いやー、素晴らしい一曲。気合いの曲。瀬戸熊やられたなっていう感じですね。はい、さあ、近藤の野番です。南三曲、ドラバリアンマン。近藤初ドイツ。ピンで一ドイツ。藤崎、いいじゃないですか。ピンフ。ピンフですね。もう打点はね。いらないですから、一人目、このままトップで終わりたい。36、48、112、112か、3回終わって、現状ですね。112、すごいね。さあ、今年のね、A1 リーグのレコード記録が
ああ、そうかそうか、そういうのもありますね。100で100がいないですからね。確か勝俣の 90.4 が最高の一節単位のプラスになります。公式ルールで100ポイント稼ぐってのは大変ですよ。本当ですよね、はい、よく話題に上がりますけどね。ええー。そのリーグ戦、僕何回リーグ戦やったか分からないけど、うん、まあ、1回か2回しかないです。1節か2節しかないと思う。久津さんは23期なので 22期、あ、22期なので、はい、まあ、15年以上やってますもんね。そうですね、はい、うん、その中で1回か2回ですからね。本当に10年に1回あるかないかぐらいですもんね、100勝っていうのは。大体それぐらいな。だって今期の A1 で1回も出てないわけですよ。そうです。さあ、ドラはリャンマンで親番の近藤が初の仕掛け、初のポンをしています。ドラにくっつけたい。初が入ってた。コンのドラドラですね。さあ、藤崎、両面両面のいいシャンテンです。ピンフでいいんですもんね。ピンフでいいんです。他には何もいらない。ついたら嬉しい。んいいじゃないですか。換算層引いて、さあ、安全牌も持って盤石の構え。瀬戸熊はドラもないし、なんとか単野をつけていこう。スーピンかな、日頃あるけど。チーソーカス、お、おっと、もうパイ効率でいこうということか。スーピンか、6ブロック。さあ、乾燥を引いて、まだ乱燥を引いてるんですね。乱燥から来たか、まずか、いいマン。まあでもそれがね、うん、ドラにくっつければ、はい、いいシャンテン。さあ、マンズリアンカン、チーソー、チーソー。藤崎は両面がなかなか引けない。ほんと、いいスーソー。いいスーは3枚切れてますね、川に。うん、これでようやくいいシャンテン。チーマンかパーピンか、どちらを選択するか。ここはパーピン切り。うやっ、取った。痛い。嘘ではテンパしないが、チーソー3枚並ぶ。怒っているぞ、こんの。こんな怒っている。マンズが打ちづらいですよね。ローピンも最後チーピンが手出しだったな。空切りだったんですけど。幸いにも流れるものはないですね。ないですね、はい。あ、ここはローピンになった。ちょっとダフっているぞ。どうもね、ペンちゃんとリャンカンですからね、テンパイしないかもしれない。もう引けない、引けない、引けない、全然引けない藤崎。もう一回ローピン。もう一回ローピンでしょうね。リャンソーは自分が切って泣かれてはいませんが、その後手出しは入っています。ダメか、こんの。3番は打ちづらいんじゃないですか。もうやめかな。うん、ソーズもね、ちょっと打って粘れないんで、はい、ここはもう中抜きしていきます。ローピン切り、テンパイ。おお、サブロッケソーリーチじゃないか、これは。闇天か、急走4枚切り。あら、実質サブローソー、テンパイ、ペン3万、藤崎に2枚あるだけ。温野さん仕掛けるか。はい、チーソー失敗してるからね。うん、一応これでも7700のシャンテンですからね、はい、ピンズ打っていくんだ。安全度でピンズ打っていく。サブローピンが薄い。ローマンが流れてくる。そっか、サブローピンが薄いっていうのもありますね、はい、掴んじゃったよ。
掴んじゃったよ。近藤の上がりです。初ドラ1、2900。当たり牌がね、瀬戸熊近藤に集まってくるんですけど、さあ近藤連チャンです。南三局一本場、浮上していきたい気持ちもあるしね、難しい考えもしたくないのもあると思いますけど、はい、いろんな葛藤がありそうでね、なんかすごそう、すごそう。お、ハツとシャーとペイが統一、うん、ちょっとステア目立っちゃいますけどね。目立っちゃう。藤崎2勝点、あ、いやでも今度これポンポンポンってすぐできるかもしれないですからね。あー、ハツもちもちになっちゃった。これは厳しい。水崎さんもこのチューンは一泣きすると思うんですよね。テンパイポンテンです ね。さあシャーからいった、シャーからいったぞ。ただハツはもちもち。出た、チューンはポンテンだ。イーソーパーソーのシャンポン待ちです。これは全部山にある。イーソーがどれ表示牌か、3枚ですね、3枚山。瀬戸熊さんもいいシャンテン。徳間は白を1枚スルーしております。近藤さん白持ってますから。本当だ、6球層になった。もう誰も持ってない、あ、1枚あるか、ここに1枚。5山トンも重ねたぞ。だけど白はポンだ。さあ両者テンパイが入った。イースー層と6球層、イースー層も5枚あるぞ。通走だ、4枚、失礼しました、4枚でした。ただ瀬戸熊の上がり、白ドラ1、2000は2300。そしてオーラスとなります。瀬戸熊さんは一応上、浮きが見えますか。浮きは見たいですね。242でしたかね、はい、5200は足りないのか、6400以上の上がりと。はい、ドラはトン。今度2メンツありますね、親番で。悪くないぞ。あれ？ん？そうか、今度がラス目なんですね。うん。そうかそうか、今度3000、6000積もって浮上してきたんですか。今度もこのままラスだと17は25か、100ポイント台にいっちゃいますからね。そうか、はい、ちょっとここは踏ん張っておきたい。親番連チャンしておきたい。残留争いも熾烈ですよね。熾烈ですよ本当に。この時期何ですか、言葉悪いですけど、能天気なのは久さんだけなんですよね。しびれないっていうか、あ、安心して、そうか、過ごせるのは久さんだけなんですよ。そういう立場になったことなかったですよね。確かにそうですね。はい、鳳凰だけの特権なんですよ。このね、12月にドキドキしないのは、ね、A1 リーグも A2 リーグもね、佳境に入ってますから。そうですよね。はい。でも経験はしてきてるわけですからね。そうですね。はい。そういう苦しい日々も。うんね、当然ね、昇級も降級もあるわけですから、はい、まあ、これドラはドラ重ねたら藤崎1枚持って、あ、今度も持ってるか、1枚か。どうですか、6球層入ったらドラ短期いきます。でしょ、うん、ローソーだとちょっとね、いくか、もうでも、うん、ドラは1枚でした。1枚です、1枚引けば浮く、引けば浮く、あと一回引きたいですね。うん、近藤さんもは折りはないでしょうね。はい、現状ラス目だし、藤崎安全牌がないぞ。
瀬戸駒の捨て牌が強い。これって例えば瀬戸駒の手牌は、はい、ドラを切ってパーピン短期に受けておくと、はい、まあ、スーピン引き、ウーピン引き、チーピン引きで3色になるんですけど、はい、やっぱりシンプルにドラ短期の方が良さそうですか。まあ、一番わかりやすいですよね、その積もればもう積もればというね、はい、確かにその来るか来ないかわからないのを待つよりは、確かにおっしゃる通りです、はいはい、来るか来ないかわからないものを待つよりは、うん、今あるね積もれば原点というね、そうですね、ドラ短期これは来るか。チーピンは取ってないですもんね、現物ありましたけど。藤崎さんも重ねたらかなり勝負になるな。本当ですね。降りないんじゃない、そうすると。うん。さあ、残り1枚のトンがどこに行くか。藤崎さんも一応なんかまっすぐ行ってますよね、うん、現物打たずにある程度進めてますよ。まあ5にまでは受けるわけだね。そうですね、うん、1人はい。さあ今度はここは丁寧に降りていくが、今度もこれで3面ちゃん三層引いて、三ピンかウーピンいきますか。チーソーパーソーもあるか。いや、ここは三ピンだ。今日の藤崎は無筋バシバシ。怖いね、これドラ2枚持たれてんじゃないの。瀬戸熊からするとね、藤崎さんこんだけ来てるっていうことはってなりそう。なるよな。今度もドラが見えてないのが怖い。チュン。ドラだ。そうだ。リーチじゃないの？ここはさすがにやめてんか。現物待ちだもんね。さっきも現物待ち追っかけてましたよ。状況がもうオーラスだから、うん、そっか。出ますよこれっていうか3ピンあるか。3ピンあるか。3ピンがある。女性の、ね、藤崎さんはケアしなくちゃ。はい、6球層はめちゃめちゃ薄いんですよ、はいはい、だけど今度打っちゃうかもしれない。なくなったら安全牌がなくなったんじゃないか。うわ、中筋かな。いや、中筋はもう安全牌。うん、瀬戸熊順から危ない危ない。ウーマンか、はい、当然藤崎にも天牌が入ってると思って打ち進めていかなくてはいけない。順からではないか。ロー層、最後のロー層だ。強すぎるぞ藤崎。突っ張りがあってからね。本当ですね。あったからこそ。はい、最後も神々で。神々になるよこんな。強すぎます藤崎。ピンフドラドラ3900の上がり、ね、はい。ということで3回戦は大トップ、トップに藤崎、2着瀬戸熊、3着近藤、4着今野の並びです。続いて4回戦です。